じじいの葬儀ごときで会社を休むな。クビにするぞ。ベンチャー出身の俺は大手企業に転職後、エリート意識の高い上司に馬鹿にされ続けていた。父の葬儀中にまで電話をかけてきて、暴言をぶつけられる。そんな上司に俺はとうとう堪忍袋の緒が切れた。わかりました。そのように社長にお伝えしますね。翌日、社長室に呼び出された上司は、俺の正体を知り、己の過ちを深く後悔することになるのだった。俺の名前は小野康介。この春からこの大手企業のシステムエンジニアとして働くことになった。昔からものづくりが好きだった俺は、そのままプログラミングの専門学校に進学し、卒業後は地元のベンチャー企業に入社した。人数が少ない会社で、俺はコードを書く傍ら、並行してディレクターのアシスタントや採用業務などもこなしていたのだが、この会社でその経験を買われたのだ。ベンチャー企業は時に大企業と比べられ大変なこともある。しかし発展途上の中、自分たちの知恵を掛け合わせて会社をより良くすることは他にない醍醐味だと俺は思う。小野さんのように幅広く業務に携わってきた方が来てくださるととても助かります。ぜひ腕を振るってくださいね。はい。期待に応えられるよう精進します。転職先は大規模な事業を複数持っているのだが、これまではシステム業務を外注していた。それを本格的に社内で管轄することになり、今回他部門や中途採用にて多くのエンジニアが集められていた。早速デスクにて自分のパソコンをセットアップしていると、隣の社員が話しかけてきた。小野さん、よろしくお願いしますね。僕は松原と言います。何かわからないことがあったら、ひとまずは僕に聞いてください。松原さんはそう言うと、丸々とした顔をほがらかにほころばせる。松原さんは数年前からこの会社のシステム部門で働いており、社内のことは大体彼の耳に入るのだという。松原さんですね。よろしくお願いします。いやー、ベンチャー出身ってすごいですよね。ポートフォリオも拝見したんですが、案件も担当されてたんですね。そんな、全然まだまだですよ。うちは最近本格的に始まったばかりだから、これから小野さんにもいろいろ意見をもらえるとありがたいな。松原さんが嬉しそうに話していると、背後から革靴の音が聞こえてきた。松原さん、さっきから何をこそこそ話しているんですか。見ると、俺たちの後ろに開発チームのチーフ、山賀さんが立っていた。疑問があるならチャットツールで話せばいいでしょう。そんな時間があるなら開発を進めてください。ああ、山賀さん、すみません。わかりました。小野さんも担当の案件をメールにて送りましたから、セットアップが済んだらメンバーに内容を聞いて進めてください。はい、かしこまりました。君たちもこの会社の生産性を上げていかないとなりませんよ。まったく。おい、お前、あのシステムの調整はどうなった？さっさと直して連絡しろよ。山賀さんは周りにそう呼びかけると、きびすを返し、奥にある自分のデスクに戻った。チャットツールの設定が完了すると、早速松原さんからダイレクトメッセージが届いた。小野さん、これテストメールです。閲覧できてますか？はい、ありがとうございます。さっきのことなら気にしなくていいですよ。あの人いつもああだから、すぐに人に当たり散らして、周りも知らんぷりしてるんです。山賀さんは大企業の開発職を転々とし、数年前にこの会社の開発部門として採用された。しかし事業部の関係から別部署に配属されてしまい、長らく開発業務ができなかったのだそうだ。そして最近、ようやく開発部に配属されたかと思うと、これまでの苦労を盾に幅を利かせ始めた。自分に従わない人間を存在に扱ったり、若いエンジニアを捕まえては、これまでの苦労を延々と聞かせたりするなど、
周りはもううんざりしているのだそうだ。午後、トイレの場所を探していると、廊下で井戸端会議をしている山賀さんを見つけた。思わず耳をそば立てると、山賀さんは松原さんの言った通り、ブツブツと文句を言っている。小野ってやつ、本当に大丈夫なのか？ベンチャーなんて、ただ年の近い仲良し小良しの集まりだろ？学がなかったからそこしか入れなかったに決まってる。俺は腹が立った。しかし、今ここで出ていけば余計な角を立ててしまうし、どこにでもこういう存在はいる。それに下に見られているのは必要以上に高く見積もられるよりも気が楽だ。よし。絶対に成功して山賀さんを見返してやるぞ。それからは、俺は前より一層気を引き締めて、毎日精力的に働き始めた。ただいま戻りました。小野くん、お疲れ様。入社してから早くも半年が過ぎた。俺はここ最近取引先に常駐してシステム開発を進めている。本社に戻ってきたのは、実に数週間ぶりのことだ。山賀さん、お疲れ様です。常駐での交通費の申請はどのように進めればよいでしょうか？はあ、交通費？山賀さんは怪訝な顔をしてぶっきらぼうに告げた。私がエンジニアになった頃は、交通費なんてなくても仕事ができただけでありがたかったですがね。そうでしたか。ですが、面接の際、会社にて負担すると社長にお聞きしました。はあ、そうですか。じゃあ、社長に確認しないといけませんね。内線つなぐので、デスクに戻ってください。え？社長に内線？こんなことで？驚く俺をよそに、山賀さんはすぐさま内線をかけて繋いでしまった。俺は慌てて受話器を取る。社長、お忙しいところすみません。なんだ、これから大事な商談があるというのに、緊急の業務だと聞いたが、手短に頼むぞ。いえ、緊急の内容ではございません。交通費の申請を。交通費？そんなの山賀に聞いてくれればいいだろう？彼が緊急の報告があると言うから取り継いだのに、人の時間を何だと思ってるんだ。いえ、申し訳ございません。俺が電話の傍らちらりと向こうを見ると、山賀さんはもういない。山賀さんが事の次第を大きくしすぎたせいで、思わぬ大目玉を食らってしまった。山賀さん、小野さんが叱られるようにわざと取り付いたんだな。いや、参ったよ。松原さんに愚痴を聞いてもらって、この件は何とか気持ちを収めたが、これをきっかけに山賀さんはやたらと俺に突っかかってくるようになった。社長とは翌日に直接謝罪して事なきを得たのだが、大ごとにならなかったことが山賀さんは面白くなかったのだろう。挨拶はいつも返答がないし、仕事中も休憩に行くふりをしながら何かと画面を監視されている気がする。ある時は閉まっていた書類がデスクの上に散乱していたり、文具がなくなったりもしていた。うわ、汚いデスクだな。仕事ができないのが丸わかりだ。部屋もさぞ汚いんだろうな。山賀さんが毎回鬼の首を取ったかのように騒ぐので、職場の雰囲気もじきに悪くなっていく。今日も俺の書いたコードのレビューをつけながらわめき始めた。こんな読めないコード書いたの誰だよ。ベンチャーでバリバリやってたんじゃないのか？ですが、これはこういう仕様で山賀さんも承認の上で、そんなことは聞いてないんだよ。ごちゃごちゃわけのわからないこと言って、自分のコードが説明できないくらいなら、書類の片付けでもやってろよ。そういった具合で案件は一向に進まなかった。そんな時、山賀さんの案件でトラブルが発生した。オフィスは朝から騒がしく、現場は状況の確認に当たっている。山賀さんが額から汗を流しながらチームのメンバーに告げた。この案件には大野くんも携わっている。したがって彼も客先に謝罪に行かなければいけない。え？僕は最後の部分の修正をしただけですが。
それが携わっていると言うんだ。つべこべ言わずについてこい。仕方なく取引先にもついていくと、なんと山賀さんはクライアントの前で自分のミスを俺に押し付けたのだ。この度は私の監督不行き届きのせいで誠に申し訳ありませんでした。俺は連日のことで疲れ果て、もう怒る気力も残っていなかった。帰社後、使用形態を開くと不在着信が溜まっている。宛先は妻からだった。あなた、今どこにいるの？すぐに病院に来て。それからは何があったかもよく覚えていない。ただ医者の見解を淡々と聞いて、家に帰って機械的に連絡を繰り返した。そして今は大往生を遂げた父の遺影が棺の前で笑っている。パパ、あれ？じいじは？娘が袖を引っ張っても、会場の人が何か確認事項を持ってきても、俺は何もかも遠くの出来事に感じられた。この度は、誠にお悔やみ申し上げます。生前お父様には本当にお世話になったんです。そうですか。来てくださって父も喜んでいます。ありがとうございます。通夜には多くの人間が駆けつけ、花を手向けてくれている。俺は喪主として悲しむ暇もないくらい忙しく、どこかぼんやりと過ぎていった。もともと入退院を繰り返していた父は、昨晩容体が急変したのだ。いつもなら定時後に病院に向かうのだが、昨日だけは違っていた。翌朝、車両形態が鳴った。山賀さんからだった。こんな時にもまで山賀さんの声を聞かなければいけないのかと思うとうんざりしたが、出なければ出ないで面倒なことになるのが分かっていたので、仕方なく通話ボタンを押した。おい、小野、お前今何をやってんだ？山賀さんは朝からねっとりとした声で続ける。ですから、連絡しました通り、今日は父の葬儀で、俺は答える気力がなかったが、山賀さんは例のごとく朝から俺に当たり散らした。はあ？お前の休みのせいで周りに迷惑をかけているのがわからないのか？じじいの葬儀ごときで仕事なんか休むな。クビにするぞ。葬儀ごときって。これだからベンチャーで仲良しごっこをしていた奴はダメなんだ。本当に使えない奴だな。その時、自分の何かが切れる音がした。とにかく急いで会社に来い。今すぐだ。山賀さんの意見はよくわかりました。このことは社長にも伝えます。なんだと？それは一体どういう？山賀さんこそ大丈夫ですか？会長の葬儀をすっぽかして。上役の方々は皆さん参列してくださっていますよ。は？会長？おい、さっきから何を言って。それでは、忙しいので失礼します。山賀さんが返事をする前に、携帯電話を切ると、娘が心配そうに声をかけてきた。パパ、どうしたの？いいや、大丈夫だよ。娘の頭を撫でると、喪主としての重役を果たすため、葬儀会場へ向かった。翌週、俺は急遽社長に呼び出された。社長室に向かうと、そこには顔を青くした山賀さんが待っていた。康介くん、すまないね。急に呼び出して。いえ、それでどのようなご用でしょうか。昨日の葬儀についてだよ。君の父上、つまりは、うちの会長の葬儀に山賀くんの姿が見えなかったので、どういうわけだと問いただしたのだよ。そしたら、社長が難しい顔をして山賀さんを見る。すると山賀さんは俺をチラチラと見てボソボソと言った。それは小野さんの連絡が原因で。どうやら俺が連絡をしなかったせいで会長の葬儀に行けなかったとそう言っているらしい。さらに山賀さんは
俺を指さして続けた。それに私は案件やシステムの構築で頭がいっぱいで、彼には再三伝えるよう言ったのですが。子供じみた言い訳にため息が出そうになる。たまりかねて俺は社長に事の次第を説明した。父、会長の葬儀については社内ツールでも周知しましたし、他の方はその連絡を確認して出席したと聞いています。松原さんにも口頭で再度連絡してもらいました。聞いていないとおっしゃるなら、松原さんをお呼びしましょうか。山賀さんの顔が苦虫を噛みつぶしたように歪んだ。それに、私が声をかければ、山賀さんは話す時間があるなら開発を進めろの一点張りで、話を少しも聞いてくれないでしょ？だから、松原さんに連絡を頼んだんです。人の時間を取っているのは山賀さんじゃないですか？山賀くん、これは一体どういうことなんだね。この前の交通費のことだって、小野くんと山賀くんで意見が食い違ってばかりじゃないか。いや、違いますよ。私はただ、小野さんに大企業のやり方を教えていただけで、気に障った彼が私を陥れようとしたんです。彼は小さなベンチャーから来たもんですから、どうもやり方がなっていないというか。ほう、どういうことだね。だから、ベンチャー企業なんて所詮、仲のいいメンバーでやっているところでしょ？この歴史あるうちのやり方にはそぐわないから、私が育てないとという責任感で、案件の謝罪に彼を同行させたんです。所詮、仲のいいメンバーでやっているところか。社長が苦虫を噛みつぶしたような顔をしてつぶやいたが、言い訳に懸命になっている山賀さんは気づかなかったらしい。山賀さんはヒートアップして続ける。彼は、それがハラスメントに思えたんでしょうか。昨日私に口頭で嘘の日程を伝えてきたんですよ。私は本当にショックで、すぐ彼に連絡したんですが、その時彼は家族の葬儀がどうとかで、私の言葉に耳を貸さないんです。最後には、すすり泣く真似まで始めた。私は彼の身勝手さを指摘しました。すると彼は急に怒り出して、社長に私を告発するとまで言って脅してきて、被害を受けたのは私の方ですよ。山賀くん、何か勘違いをしているようだが、ここは今でこそ大手と呼ばれているが、もともとは私と康介くんのお父上である会長と二人で始めたベンチャー企業だよ。え？山賀さんが驚きで固まった。社長が大きなため息をつく。この会社もかつてはベンチャーと呼ばれていた。最初は何とか借りることのできたビルの一室で会長と必死に働いたものだ。そうして社長は自身の若かりし頃と父のことを語り始める。父は賢明な人であった。情に厚く、しがらみを嫌い、何よりものづくりを愛していた。社長とも何度も喧嘩したが、安酒を片手に何度も朝まで話をしたのだそうだ。ベンチャー企業と馬鹿にされないよう、父は自分にも他人にも厳しかった。優秀な部下を何人も育て、今そのうちの何人かは新しく会社を立ち上げるだけでなく、海外で活躍したりもしているのだそうだ。当時は金もなく、何一つ余裕もなかったが、夢だけはずっと持っていた。今もそうだが、私は会長と働いていたあの時が一番楽しかったんだ。君も彼と同じ道を選んだんだね。社長が俺を見て微笑む。社長の話を聞きながら、俺は昔の父をおぼろげに思い浮かべた。人の縁とは不思議なものだ。山賀くん、ベンチャーもそう悪くないものだよ。君のように会社にぶら下がり、他人の足を引っ張るだけの人間がいないからね。
そんな、俺は、本当は、今すぐにでも懲戒免職としたいところだが、君にはまだやることが残っている。きちんと調査をした上で、処分は後日通達するから、仕事に戻りなさい。山賀さんは何も言わないまま、背中を丸めておろおろと会議室を出て行った。社長と部屋に二人になった時、社長は創業時の写真を見せてくれた。彼は仕事の合間、よく君のことを話していた。いつもデスクに写真を飾っていてな。いつも事細かに聞かされていたよ。写真の中の父は社長と肩を組んで笑っていた。今の自分と比べてしまって、俺は思わず苦笑する。きっと僕のことは出来の悪い息子だと話していたと思います。事実俺は父には何度も叱られていた。何を言うんだ。あいつは絶対にやれるって、いつも嬉しそうに話してたよ。社長は続けた。それに、あんなに素晴らしい葬儀をして、今も一人のエンジニアとして立派に働いているんだ。息子を持つ父親として、これほど誇らしいことはない。彼もきっと喜んでいるよ。気づけば、俺は涙が出ていた。葬儀の時は一つも流れなかったのに。康介くん、彼のことは私と君でずっと忘れないでいよう。そしてこれからもこの会社のために私と共に頑張ってくれ。はい。よろしくお願いします。社長と俺は固い握手を交わした。その後、山賀さんは本格的に調査された。そして調査の中で、俺以外のメンバーからの証言もあり、山賀さんの行いは会社全体に知られることとなってしまった。恥をかかされた山賀さんは、ある日会社から荷物を抱えて逃げ出してしまい、今はどこで何をしているかもわからずじまいだ。そして数ヶ月後、俺は常駐先から本社に戻り、開発チームのチーフとなった。小野くん、C 会社のシステム案件、新人のコードレビューを頼むよ。わかりました。山賀さんがいたデスクに座りながら、俺は社長と父のことを思い出した。君も彼と同じ道を選んだんだね。話していたが、俺は特別父と仲が良かったわけではない。むしろ幼い頃、父は俺にとってとても怖い存在だった。幼い頃に母を亡くし、毎日ふさき込んで泣いていた俺を、ある日父は慰めるどころか叱りつけたのだ。男がメソメソ泣くんじゃない。家にいることも少なかったため、俺は叔母の家で育てられた。だが、小学生の時、クリスマスの夜、俺がベッドで寝ていると、部屋に誰かが侵入してきた。泥棒だ。俺はとっさにそう思い、ぎゅっと目をつむった。おばさんを呼ぼうかと思ったが、怖くて声が出ない。翌朝起きてみると、そこにはラッピングされた直方体の箱があった。サンタクロースだ。きっと前から欲しかったゲーム機を持ってきてくれたんだ。クリスマスを忘れていた俺は慌てて包み紙をめくると、それはゲーム機ではなかった。直方体の正体は辞書だったのだ。それも国語辞典ではなく、プログラムコードとそれに対する説明が事細かにびっしりと書かれていた。褒められるより叱られる方が多く、俺は父の笑顔をあまり見たことがない。しかし、見方を変えれば子供扱いをせず、小さいうちから一人の男として、エンジニアとして尊重してくれていたのだ。そして、多くの部下を持ち、仕事や会社を愛して生きてきたんだと知り、俺は父を改めて誇らしく思った。小野さん、面接の時間になりました。お願いします。ありがとう。今行くよ。履歴書とパソコンを持って、
俺は会議室に向かう準備を進める。父さん、行ってくるよ。俺のデスクには娘の写真と社長にもらったもう一枚の写真が置かれている。そこにはまだ会社を創業したばかりの俺と同い年の父が笑っている。